皆さんおはようございます、ここは7時前、6時45分ぐらいです、はい、これからハワイに向かってホノルル、そこから経由して羽田、午後5時15分あたりなのかな。そうですね、はい、で、このツアーは完了します。もう、まあ、昨日で皆さんね、アーサーファンデーション見てくれて、うん、聞いてると思うんですけど、いやあっという間だったけど、なんかジェットコースターのようなね、もう富士急ハイランドみたいな、もう次から次へと来るから周回にその後の親睦、その後の親睦でのメッセージみたいな、なんかこうウーバー進学校みたいな、実践学みたいな、ディナーの後の2次会、3次会みたいな感じですね。ジョージは、はい、どういう、いやー、初めての、記者になって初めてのアメリカ、いやー本当にいろんなことを吸収してきましたね、はい、まあ、日本で何をこれからしていくのかっていうのもちょっと視野が広がった気がしますね、はい、うん、やっぱり絶えず集中して何かやってると、うん、そこから学ぶものなんです。そうですね、ジョージも本当このシーンを欠かさずって、うん、昔から比べたら、うん、マイク、俺らマイクや、うん、カメラを俺らにただ取ってつけて、うん、俺らを動かしてそれをただまとめて今はもうそばにいながら、そうですね、動いてますね、出来事を撮って、本当ですね、撮ってますね、井の井や道、ぶつかれている人を撮ったり、うん、ジョージも進化してるね、うん、まあさらにバージョンをアップした、うん、一人一人となって、ジーゼスの人となってですね、邁進していきたい、ねね、これから飛行機に乗って、うん、座ったらバッタンキューだと思います、うん、ですね、うん、今日も、ほとんど寝てねえだろ、寝てないですね、なんかギリギリ起きてすぐやつ、うん、そう、もう俺ら下待ってたお前来ねえか、やばいな、集合時間にも来ましたもんね、そう、集合時間に起きて出てきたら髪の毛立ってるし、今起きたばかりだから見ても分かるよ、なんか花嫁たちが待ってたけど寝込んじゃって油が切れてたみたいな、まあ、切れるだろう、こんだけ動けば、まあ、ありがとうございました、はい、皆さんも本当に祈りありがとうございました。これからまた日本でのミッションが継続しますので、戦いは続けられ、伝道もね、ますます前進しております。また皆さんと会えると、また会える場所で、会える集会で、また声かけてください。Thank you very much. ありがとうございます。それでは、Friday night で。Friday night.